はい、皆さんこんにちは。お久しぶりです。ゆあららのゆうちゃんです。今回は、テストが終わったので購入品の方を紹介していきたいと思います。まず金曜日に買ったものなんですけど、はい、ちょっと下に置いてあるんですけど、テイク2なので、セブンティーンの100じゃない、500ですね、500円ですね、500。はい、ディセンバーです。はい、今まで私ニッコーラがメインだったんですけど、この機会からセブンティーンをメインにしようかなと思ってます。で、土曜日に学校でこちら作りましたね、キャンドルを。めっちゃ可愛くないですか？上から見ると結構ちっちゃいんですけど、これを作ったので、月曜日休みだったわけです。で、こちらが日曜日に、買ったやつですね。ちょっとペントが合わないんですけど、ちょっと待ってください。クリアピクチャーケースのペントレイのホワイトレースですね。こちらはペンを入れたり、雑貨とかを入れようかなと思って、机の中に入れてるために、買いましたね。今ここに置いときます。で、月曜日に、あーちゃんと、あと他、もう2人と、映画のクローバーを見に行ってきたので、そちらでの購入品を紹介します。まず、雑貨屋さんですね。全部ポップです。まず、ミルクシリーズのいちごミルクエッセンスマスクです。私のところの近くには売ってないので買ってきましたね。結構。ピーチミルクですね。ミルクシリーズの。で、ミルクシリーズのミルクです。はい。で、こちらは違うんですけど、ローヤルゼリーエッセンスマスクです。はい。で、最後にこちらのポイントバッグのグレープフルーツですね。柚子の香りとかが、あるんですけど、売ってなかったので、こちら買ってきましたね。ポイントパックは結構入ってるので、10枚から入ってるので結構好きですね。はい、では、その次に本屋さんで、こちらをね、購入しましたね。ちょっと待ってください。はい、ディズニーファンです。はい、こちらはめっちゃ可愛いですね。クリスマスディズニーに一応行く予定なので、ちょっとついてたんですけど、それもアナ雪の表紙だったので買ってきちゃいましたね。で、その次にこちらですね。はい、ディズニーストアです。袋は、なんか普通の感じですね。クリスマスかなと思ったらクリスマスじゃなくて、なんか一番大きいサイズなんですよ、めっちゃ。4つ折りにしても、ちょっと待ってください。4つ折りにしても今こんぐらいなんですよ。結構大きいですよ。多分一番大きいサイズかなと思います。まず入っていたものの紹介ですね。こちらのディズニースタイルです。はい、こちらと、こちら読みますね。ディズニーパスです。はい、携帯は iPhone かディズニーモバイルにしようかなと思っているので、嬉しいですね。で、こちら、フローズンの、アナ雪のクリアファイルの5枚セットですね。4枚か。4枚セットです。こちらは、これから背景に飾っていけるし、結構写りも好きなので、嬉しいですね。で、裏はこんな感じですね。エルサです。はい、こちらですね。ちょっと今反射怖いかなと思うので、ちょっと下に置いときます。で、その次にこちらです。アナの缶バッジです。エルサはなくて、私、どっちかっていうと、アナの方が好きだったので、よかったですね。アナとオラフだったら絶対それ買ってたんですけど、オラフなかったのでアナのだけにしましたね。で、ポイントバッグです。プーさんのハニーレモンですね。こちらゴールドです。こちらもうこれとか使えないと思うんですよ。で、こちらトラブンチェルのアプリコットですね。こちらローズコーツです。100均ってカゴバスケットみたいなのを買ってくるので、それに入れてこうかなと思います。で、トロピカルフルーツですね。このアリエルは釣りも好きだったので、サファイアですね。よいしょ。で、こちらのハンドクリームですね。デイジーのビーチミルクです。こちらちゃんとしたピュアスマイルなので、
結構いいと思います。で、今日これ学校に持ってって使ったら結構良かったので、また行ったら買おうかなと思います。売ってるかわかんないんですけど。で、こっちの方が良くて、リップトリートメントですね。これも結構とか使ったんですよ。今日も学校持ってて。で、私リップクリームあんま好きじゃないんですよ。なんでこれリップトリートメントって言うんですけど、めっちゃ良かったですね。このピーチミルクの香りも良くて、ちょっと2段目いっちゃってるんですけど、これめっちゃいい匂いでしたね。次行ったら買います。売ってるかわかんないんですけど、どっちとも。で、最後にこちらです。これはアリスの柄が良かったんですけど、アリスの柄なかったので、アリエルですね。アリエル可愛いですよね。こちらです。ということで、購入品は以上になります。まだあーちゃんが動画上げてないんですけど、絶対、出すので、すいませんが、私の動画で飽きてる方もいらっしゃると思うんですよ。もう一個の動画でも上げているので、アカウントで。なのですいません。購入品も同じなんですけど、すいません。では、今回は以上に